はい、本日はですね、こちらマムートのダウンジャケットをご紹介していきたいなというふうに思います。ということで、まあ先日からお伝えしてるみたいに、ちょっと今年ヌプシのね、仕様が変更したということで、僕ダウンジャケットで最も去年まで好きなダウンジャケット何と言われたら、ヌプシジャケットってノーセースな話だったんですよ。すいません、マムートの話してるのに、ちょっとノースの話しますけどね。最も好きなダウンジャケットはヌプシやったんですけど、今年はちょっと残念ながら仕様変わってましたんで、なんか他にええのないかなっていうことで、パッと見たときに、あれヌプシにクリソツやないかいと、これめちゃくちゃ似てるやないかいってね。ちなみに今年のヌプシジャケットはこちらですけどもね。似てる？ああ、まあ似てるかなと思うぐらいでしょ。違うんです。こっち。めちゃくちゃそっくりやないかいと。これ、何が違うのって思うぐらいね。だからもしかしたらこれマムートのやつ、ヌプシの代わりになるんちゃうと思って購入させていただきましたんで、そちらのお話をね、していこうかなと思います。ではまず着用していこうかなと思うんですけどもね。マムートって聞くとね、何のブランドと、ちょっとよくわからないっていうのがまず正直な答えと思うんですけど、それはですね、僕も一緒です。何のブランドってよくわかりませんっていうことでね。よくわからないままお話ししていくというのが、まあ僕のスタイルになっておりますので、いかがでしょうか。こちら L サイズで着用しております。生地はね、実はこれナイロンなんですよ。だからさっき見てもらったこっちの方っていうのはレザーなんですけども、これナイロンジャケットの方でね、L サイズになっております。規格的には基本的にもう普段のサイズでね、これ問題ないんちゃうかなと思いますけどもね。そういったサイズ感になっておりますね。まあ胸のロゴのところがね、このゴールドというんですかね、刺繍がちょっと金っぽい感じなんでね、これはこれでかっこいいですよね。見た目的にもかっこいいし、でこれね、実はちょっと僕今回派手めな色買ってるんやけども、真っ黒なやつもあるんですよ。だからそれやったらそれでええんちゃうかなと思ったりするんですけどもね。でこんな感じで着用しております。どうです？パッと見た瞬間、あれ確かにこれヌプシの代わりになるんちゃうかと。たくさんヌプシと残念がってたけども、あれの代わりになるんちゃうって思っていただけると思うんですけどもね。そうなんです、僕もそう思って買いました。でですね、今からまあ特徴とかいろいろお話ししていこうかなと思います。でまずね、このダウンジャケットでね、お話しするところっていうのが、この形なんですよ。これもともとダウンセーターって言って、マーモットの中でも定番で1990年代から出したやつ。ヌプシもそうですね、1990年代から出したってことで、今から大体30年ぐらい前の、まあ洋服って20年とか30年で周期出るっていうけども、まさにそんな感じで、ちょうど90年代に生えてたやつが、同じくこれで復刻したっていう形らしくて、いつ復刻したかは知りません。それはね、調べてください、ご自身で。だけど、それを最新版に復刻したってことで、まあとにかく、見た目はクラシックな、普通な感じのダウンジャケットで、GU とかユニクロで売ってるやんって思うと思うんですけど、やっぱりそこはアウトドアブランド。まあもっともアウトドアブランドなんですけども、この袖のとこにですね、よーく見ていただくと、刺繍で同じ赤文字で 750DD と書いてるんですね。750、これ何なんですかというと、ノースウェイズもね、海外モデルにはこうやってあるんやけども、袖口にね、フィルパワーをよく書くことが多いんですよ。700とかって書いたりしてて。で、フィルパワーって言うとね、皆さんご存知の通り、まあダウンのレベルですよね。レベルが高ければ高いほど数値が上がっていくと。で、低ければ低いほどコストも安いし、で、綿もちっちゃいので、いっぱい綿を詰めやなあかんから重くなってくるってことなんで、まあ750フィルパー。これちなみに750ってどれぐらいっていうと、もちろんノースウェイズより上ですよね。で、さらにカナダグースとかよりも上です。で、逆を言うと、750以上のフィルパーのダウン使ってるのって結構少ないんですよ。モンクレール、タトラス、まあ、あとナンガーとかそのあたりぐらいになってくるから、結構限られたブランドしか使えないようないい綿を使ってるんですね。なるほどと。で、しかもそれだけじゃなくてね、この首元にもしっかり750って入れてくれてるんですよ。750DD、この DD の意味は全くわかりません。なんで DD なんかって言われたら、それはマーモットのカスタマーセンターに連絡してください。なんかタクゾーも不思議がってたぞと。DD の意味がわからんって言ってたから、それ教えたってくれ。連絡していただければ嬉しいかなと思うんですけども、まあそういう仕様になってるということが、まあまあ一つの特徴。で、次の特徴としてはね、この綿がよく抜けてくるんですって言ってる問題あったじゃないですか。その問題をね、このダウンセータージャケットは解決してるんですよ。それは、いや、いい綿使ってるからでしょじゃないんですよね。なんでそれを解決してるかっていうとね、これもまた中側にタグがついてて、このタグをよく見てくださいね。パーテックスっていうタグがついてるんですよ。あれ？パーテックス？タグぞよくゴアテックスの話はするけど、パーテックスって何ですかっていうと、そのパラシュートとかにも使われているような高密度の破れにくい生地が採用されてるんですよ。なのでね、普通のダウンジャケットって生地こうやって出てくるじゃないですか。綿がバーンって出てきて穴が開くんやけども、それが穴開きにくいようになってるんですよ。なんでって言うと、パーテックスパラシュートでしょ。パラシュートバーンって降りていってる時に穴プチンでも開いてもらったら、もうそんなもん命にかかることじゃないですか。だからそういう頑丈な、確かイギリスかイタリアかちょっと忘れたけども、今ごめんなさい、どっちか忘れますけどね、その生地のブランドの破れにくいナイロンを採用してると。
だから綿が抜けにくいんですよ。このタイプのやつってどうしても安くてコスパ良くていいのはええんやけども、どうしてもこう綿出てきますよね。どうしたらいいんですか？もちろん安心してください。パーテックス使っておりますので、ちゃんとね、あの破れとかに対応できるのってやっぱり30年前から一回出してた。で、おそらくその時にカスタマーからのいろいろ苦情とかクレームとか改善点があったはずなんですよ。ちょっとダウンが抜けんねんとかね、そもそもなんかノースレスそっくりでなんか差別化してくれへんのか、ちょっとロゴも気にしてほしいよとか、中の色もちょっと変えてほしいよとか、いろんなカスタマーの声をしっかりこうやって反映させた上で、破れにくかったり綿が抜けにくいような状態になってる。そしてロゴもちょっとかっこいい感じに仕上げて、綿もノースレスより上で仕上げてきてるっていうことでね。なるほど、すごいジャケットじゃないですか。そうなったら拓斗さん、これはすごいお値段なんでしょって言うとですね、そうなんです。価格がですね、僕が購入したのが 32,780円っていうことやったんですけども、それよりも安くも売られてるんですよ。で、これはもちろん正規品ですよ。正規品やけども、まあ、言い方悪いかもしれんけども、売れ残ってたんでしょうね。売れ残ってるから2万円台とかでもこれ出てたりするんですよ。そう考えたら驚異のコスパですよ。すげえなと。そんな値段2万円台でパーテックス使って750フィルパー使って、そんなリップストップナイロンの生地出せるんって言ったら、もう僕からしたら無理やと思います。日本では絶対無理やと思うんですけども、まあ、それができてると。で、なんでできてるんですかっていうと、ノースフェイスとかは CM 代、広告代めっちゃ金かかってますから。だから、コストがほんまやったら5000円で作れるねんけども、CM 代とかにいっぱい乗せていったり、店舗代の人件費とか乗せていくと、すごい値段上がっていくと。だけど、このマーモットとかやったら、5000円じゃなくて1万円で作っても、そもそも、マーケットにね、CM とか売ってないから、1万5000円とか2万とかで売れますよっていうところが、元々の原価からすると、相当いいもん使ってないけども、売り値が安いっていうのはなんでなんですかって言うと、それに広告費が出てないから、これ大人の方って意味わかりますよね。子供向けチャンネルでこの話がわけわからんねんけども、大人の方が聞いて、あ、なるほど、マーケットのそういう流通に考えて、そうやって差し引きしていくとそうなんだねっていうふうにね、今ピンと聞いていただいたと思うんですけども、まあそんな良識ある人がね、いっぱい見ていただいてるとは思ってますけども、まあそういったことで価格が安い。ただデメリットがあります。これ何がデメリットなのか、すごい数値とか用語だけ聞くと、すごいってなるじゃないですか。おうおうおう、750? パーテックス?すごいこう、僕の視聴者さんやったら、機能性好きやから、よだれもんの話がいっぱい出てきてた話で、うわ、俺買っちゃおうかななんて思ったりすると思うんですけど、ちょっと待ってください。なぜかというと、少し綿の量が少ない。これはもう最近どのブランドもそうなんかもしれません。もうこんだけいっぱいダウン買った上で、もうやっぱりある程度のダウン仕上げていこうと思ったら、10万円以上出してこうへんと、どうしても綿の量少ないんですよ。で、これはマーモットが悪いとかっていう話じゃなくて、実質、やっぱ4万5万以下でダウン作ろうと思ったら、どっかでコスト抑えやんといかないんですよね。ほんなら今まで例えば 150g 綿入れてました。中にダウン 150g 入ってたけども、あ、ちょっとコストそこまで下がらへんと。なんでかって水鳥から市場で 5g とか 10g しか取られへんから、10匹分ぐらいかかってくるわけなんです。10羽分ぐらいね、ちょっと綿減らそうかと。ほんならコスト下げれるよねってなってくるじゃないですか。だからノースウェイスもね、去年まで出してた綿の量と今年の量ではもうえらいちゃうよねとかってなってくるし、他のブランドでもそうですよね。なんかもう普通で出してる方に関しては4万4000円で綿結構入ってるんやけども、やっぱり5000円ぐらい下げて、別注品5000円ぐらい、お、安なったやんと思ったら綿がやっぱ減ってるっていうことになってくるので、ちょっとそのね、量的な部分で言うとちょっと僕個人的には気になるんです。で、やっぱ見てもらったらわかるかな、そんなにふっくらいっぱい入ってるっていう感じはないでしょ。もちろん綿の質はいいんやけども、質だけじゃなくて量もいるから。それ考えたら、これ750でしょ ?800 で、こんだけモフモフに入ってるブランドもあるんですよ。これどこですかって、これは、残念ながらモンクレールなんですけどね。10倍ぐらい値段しますけども、20枚のダウンジャケットがね、あんな感じになってるんですけど、そういったことで、やっぱりこの、今の現代って少しずつ、原価高騰とか、まあダウンジャケットって毎年値段上がってますよね。カナダグースとかわかりやすいけど、これほんまつい最近まで、ここ5年、6年ぐらいまで10万いかんかったんです。だけど、今も10万こそ当たり前になってるじゃないですか。なんかグレードアップしたんじゃなくて、単純に高騰してるんですよ、中のダウンがね。で、中のダウンなんで高騰してんのって言ったら、さっき言ったみたいにね、水鳥がやっぱり限られた数しかいてないし、それのやっぱ取り合いなんですよね。で、いい綿はやっぱみんな欲しいから、やっぱお金払ってでも出すってなってきた時に、やっぱり資金があるとこが強いんですよ。ほなやっぱモンクレールとかタトラスとかやっぱ強い、いい綿をガッて引っ張っていくと。そしたらやっぱここら辺のブランドってどうしても、まあ10万超える話は変わってくるけど、5万以下ってなってきたら、まあターゲット的にもね、お客さんのこと考えたりしたら、値段上げるっていう選択肢がちょっと難しいから、まあ値段は据え置きで、その代わりじゃコスト下げていこうという選択肢がなくなってくるわけなんですよ。ってなってきた時に、まあこれはバーモ
ウットだけの話じゃなくて、いろんなブランド各社、やっぱりダウンの高騰によって少し中のバタが減ってきてるというところはね、ちょっとデメリットかなと思います。だから僕個人的にはこれ買いか買いじゃないかっていう時に非常に迷います。スペックとしては正しいとはすごい思うんやけども、じゃあこれが去年のヌプシに変わりますかって言われたら、まあ僕ちょっとヌプシ王と言われてるんですけどもね、特定の一人の人だけですけど、まあ、ヌプシ王の僕からするとね、ちょっと厳しいかななんていうふうには思います。まあでもね、おすすめの人としてはどんな人がおすすめなんですかっていうとですね、個人的にはですよ、個人的には質はね間違いないなと思うので、ヌプシ買うんやったらこっちの方が良さそうな気はするんですよね。で、使い方は一緒、もうマッチネキとして着るっていうところでも全く使い方として一緒なんですよ。私服として着る、でそれ以外にスポーツの時の上羽織る、それ以外にあってジムのオフで着る、もう何でもいいんです。で、車の運転とかでも、まあ逆に言うとバタ減ってるから運転しやすいっちゃしやすいんやけども、僕も帰ったらねしづらいっていうとかありますけども、そういうところで、まあ用途としては間違いですわ。これも間違いは間違いないけども、まあヌプシの代替になるんじゃないかな。値段も安いしクオリティも高いっていうところは、このマームート、マーモットをちょっと忘れたんですけどもね、そういうブランドになってくるんじゃないかなと思います。で、何がじゃあ値段安くてコスパいいのっていうと、さっきの綿の話とか生地の話だけじゃなくて縫製もそうなんですよ。で、普通ダウンジャケットの縫製ってね、この肩の部分で切れてるの分かります？要はベスト状態にこの縫製が入ってるのって、着た瞬間ここ突っ張るんですよね。で、これよう考えられてるんですよ。ここ見てください。縫製がないでしょ、肩の部分に。で、その代わりどこに縫製あんのっていうと、特殊な縫製の仕方しててね、後ろから見てもらったら分かるんやけども、この真ん中にちょっと刺繍入れてるんですよ。これまあラグランスリーブって言ったりするんやけどもね、ここがより人間の肩にね、こうファッとこう馴染むように出来上がってるっていうところもよう考えられてる。で、それ以外にもね、この中のフラップのところの風が入ってこない生地のところっていうのもちゃんと補強されてるんですよ。だからこうバーって閉めた時に、このジップのところからね、風が入ってきたとしても、ちゃんと中のフラップでも止めてるという状態になるので、よう考えられてるし、さらにこのベルクロですよね。このベルクロに関してもヌプシよりももう一個いいベルクロが採用されたりするっていうことなんで、まあ今話聞くだけでもね、ヌプシの上位互換かなっていうような印象はあります。値段も安いけどこっちの方がね、ということでね、まあ去年までやったら圧倒的にヌプシでした。もう綿の量がちゃいますもん。全然倍ぐらいちゃうかなっていうぐらいな感じだけど、まあ今年のヌプシもしやねやったら、まあ、こっちでもありなんちゃうかなっていうところでね、毎年やっぱりダウンジャケットって同じように見えるんやけども微妙に変わってきてるんですよね。だからまあそんな時に誰が説明するんやと、まあ、店員さんは自分らのブランドでええように言うけど、誰がじゃあそれ説明するのっていうと僕じゃないですか。このダウンおじさんがお話しする時になってますので、お待たせしましたということでね、マーモットのダウンセータージャケットをお話ししてみたというところになってます。また別の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。